注意事項といたしましては、今回は就活生に対してのイベントになるので、学生証を持っていない方は、入場できないという形で、どうですか？来たいですか？就活生じゃないんで。そうなんだよ。だから入れなくない？いや、メンバーだから入れる。いや、そこはだって厳しくやって、スタッフの人がどうのこうのって言ってた。俺そこは守るよ、マジで。いや、本当にね、めちゃくちゃ行きたいんだよって、そのユーマの曲生で初めて歌うとこめちゃくちゃ聴きたいし、お前がその講演会やるときめちゃくちゃ見に行きたいんだけど、ルールは破れないですだってそうだよね、就活生じゃないファンの子たちも行きたい中我慢するわけやん。そうか。それは同じ気持ちで俺は言えるかって。やっぱ言葉に力あるから講演会やった方がいいよ。